次は立山です。立山に着いた。南国って感じがする。このフリーパスは JR バス関東も乗れるので、ここからはバスに乗って移動したいと思います。はい、どうぞ。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。ずっと行きたかったマフィン屋さんに行きたいと思います。週末とかしか行ってないから、今日日曜日なんだけど、今日休みじゃん。インスタで確認してきたのに。とりあえず道の駅とか地元スーパーに行って食材を買います。小戸屋っていうスーパーに来ました。さかなクンがいる。また戻ってきた。バスまであと50分ぐらいあるから、ちょっと海とか見ながらゆっくりしようかな。日替わり海鮮丼、キャンプ場で食べる予定だった海鮮丼を海を見ながら食べようと思います。ごちそうさまでした。海だ。着いた。猫がいる。にゃんにゃんにゃん。シャワーされた。
今日は新しいテントを持ってきました。モビガーデンのライトナイト3っていうものなんだけど、 2.4 キロのテントなのでバックパックでもそんなに重くなくて、3人用のテントなので広く使えていいかなと思います。あ、風が弱い。強風ですごい大変だったけどテントを張ることができました。ネイチャーハイクのハイビーとかが人気だと思うんだけど、ここに小窓がついてます。ここに薪ストーブの煙突が出せたらいいなと思ってこのテントを選びました。なんか細かい虫がもういて、房総はもう春になってる。今日焚き火も薪ストーブも持ってきてないのでガスヒーターを持ってきました。いつも使ってるこのアミカスのバーナーでも使うし、250のサイズのガスを持ってきました。この中にはメスティンが入ってます。乾燥のわけぎ。今日はクッカー類結構少なくしたくて、ここに収まるサイズで持ってきました。赤がポイントになってます。さっき海の駅で買ったパン、いただきます。
向こうに見えるのが三浦半島。条件が揃えば富士山もここから見えるみたいなんだけど、今日はちょっと曇ってるのと結構花粉が飛び始めてるから見えないかも。あ、できそう。わあ、できた。なんかこの着火剤前4本で売ってたのにいつの間にか3本になってた。あ、猫が来た。やばいやばい。テントに穴開くところだった。危なかった。落ち着いたら中でやる。火が落ち着いたからテントの中に入れてみた。しっかり火が通るようにアルミしておこう。チーバくんのお酒。今チーバくんの足の爪みたいなところにいます。ちょっともったいないけど半分酒蒸しに使います。わあ、めっちゃ美味しそう。でも今日醤油がない。全部開いた。とてももう火が通ったかな。塩と胡椒をかけた。ハマグリから食べてみよう。いただきます。美味しい。貝柱取れないようにホタテを食べよう。この耳のところ好きなんだよね。美味しい。美味しい。次は塩ラーメンを食べます。美味しいスープにさっきお湯を作っていたのでこれを足してはまぐり塩ラーメン。
ただきます。あ、美味しい。美味しい。多分マルちゃん製麺自体がまずすごい美味しい。だけどハマグリの旨味がプラスされてさらに美味しくなってると思う。マルちゃん製麺は麺が美味しいよね。ちょっと残りの胡椒を加えて食べる。これもいいね。ちょっと顔洗いに行ってた隙に猫に荒らされたんだけど。だってパン、だってこれとか破かれてるよ。テント閉めたのね。チーバくん、お風呂に入ります。熱湯風呂はどうですか？飲んでみよう。少しアルコールが飛んだ。びっくりした。美味しいよ。雨が強くなってきた。今日雨降るなんて言ってなかったのに。麦茶を温めてます。温かいもの飲んでからシュラフに入ろうかなと思って。おやすみなさい。後ろのところが
強風でベコってなってしまうので、一応ロープで引っ張ってレンガに重しをしています。灯台入り口。おはよう。この付属のペグで開ける。あ、穴開きすぎちゃった。あ、ご飯ちょっと逃げちゃった。お湯だけ切ってきた。ちょっとご飯は残してきた。なんかカレーだから麦ご飯にした。あ、これがクジラかな。結構大きい塊が入ってる。いただきます。ガラスのコップで飲む麦茶めっちゃ美味しい。クジラのお肉、あ、こぼしちゃった。うん、すごい柔らかい。ごちそうさまでした。砂ぼこりがすごい。
避難小屋みたいなところ行ってバックパックの中整理してバス乗って帰ります。